こんにちは、ジョージです。本日はオープンイヤーヘッドホンスントウィングをレビューしていきたいと思います。皆さんはスントというメーカーご存知でしょうか？スントはフィンランドに本社があるアウトドアスポーツブランドで、ランニング、サイクリング、クライミングなどアウトドアを楽しむ方向けのヘッドホンとして2023年10月にこのスントウィングが発売されました。形はオープンイヤー型の骨伝導タイプのヘッドホンです。このチャンネルで初めて取り扱うブランドなので、めちゃくちゃ楽しみにしてました。早速開封から外観や性能のテストまでやっていきたいと思います。それでは行きましょう。それではフィンランドのアウトドアスポーツブランドスントのヘッドホンを開封していきます。外箱、外観はこんな感じです。先に同梱物紹介していきます。パワーバンク、ユーザークイックガイド、保証と安全のためのリーフレット、 USB タイプ A の充電ケーブル、耳栓、専用の保管バッグ、同梱物は以上となります。冒頭でもお話ししましたが、スントってまだそんなに国内で名前聞かないですよね。実は1936年に設立された結構歴史あるメーカーで、僕はスントのスマートウォッチを持ってはいなかったんですけど、いつか触ってみたいなと思ってました。スマートウォッチもラウンド型の北欧っぽい可愛いデザインなので、そこが魅力的なんですけど、今回紹介するオープンイヤー型のヘッドホンは、はい、こんな感じの外観デザインとなっていて、一般的なイヤホンと全くデザインが違うんですよね。本体素材はチタンを使用していて、そのチタンの周りにシリコンでカバーがされています。触り心地は全体的にスベスベしていて、汗にも強そうなボディとなっています。カラー展開はブラックとラバレッドの2色展開で、今回はラバレッドをレビューしています。サイズは横幅 102.5mm、 奥行き 126.5mm、 そして高さは 46.5mm となっていて、重さは実寸 33.5g とかなり軽量です。またこのスントウィングは骨伝導タイプのヘッドホンです。骨伝導ってよく聞きますけど、名前の通り骨に振動を伝えることで音が聞こえる仕組みなので、特徴としては音は自分だけしか聞こえないし、耳栓をして使うことも可能なんです。つまりオープンイヤー型なので、周囲の音を聞きながら音楽を楽しむことができるし、音楽に集中したいときは耳栓などをして周囲の音を遮断してもいいわけなんです。実際に装着してみます。はい、こんな感じです。首の後ろから回して耳に引っ掛けます。そしてこの赤い部分が骨伝導する装置なんですけど、耳の穴には入れません。こめかみより少し下の耳の穴の横にくれば OK です。これで装着が完了です。アクセントとしてこのラバレッドがかっこいいのと、耳を塞がないので思っているより目立たなくて自然に見えます。そしてこの首の後ろを通るバーがあるので、片耳だけ紛失することは当然ありませんし、頭を縦や横に振ってもずれにくいので、コンセプト通りスポーツやアウトドアの場面ですごく使いやすいヘッドホンだと思います。装着して一つ気になったのは、この首の後ろに通るバーが首の付け根あたりに常にあるんですけど、僕みたいに髪が多かったり長かったりすると少しゴワゴワするのと、上を向いた時に少し突っかかるのが僕は気になりました。そしてこのスントウィングの音質に関してなんですけど、ジムでトレーニングするような場面で使うと、自分や他の人がランニングマシーンを使う音、BGM、ウェイトマシーンの音など環境音があってもはっきりとスントウィングからの音は聞こえますし、不思議なのがスントウィングから音が流れている時は自然とそっちに意識が注がれるので、周囲の環境音が気にならなくなって、またカナル式のような従来のイヤホンを使用している時のようにちゃんと没入感もあります。なのに耳の穴を塞がないので、こもった感じはなく、全ての音が自然なんですよね。ただオープンイヤー型なので音質が悪いとかではなくて、先ほど言ったように自然にヘッドホンの音と環境音が混ざるので、高音質を楽しむものではないと思ってください。なので僕はジムに行く際にサブスクの海外ドラマをスマートフォンにダウンロードしていって、ランニングマシンで走りながらこのスントウィングを使って動画を視聴しています。そうすると退屈なランニングマシンの時間も有効に使えるんですよね。
次にこのスントウィングはボディ側面に LED ライトが搭載されていて、点灯させながら使用することが可能です。これ夜間のランニングなので暗い夜道を走るとランナーが見えづらい状況になると思うんですけど、それを回避できて安全にランニングすることができる機能となっています。しかもサイバーパンク風で僕は結構好きなんですよね。このライトはアプリからオンオフの設定ができます。まずはスマートフォンにスントアプリをインストールします。このアプリではスマートウォッチも同じアプリを使うので、スケジュールやトレーニングデータも記録すれば見ることができます。ヘッドホンを使う場合にはヘッドセットの画面から本体とペアリングをします。その他アプリではこのスントウィングにヘッドジェスチャーコントロールが備わっているので、その機能をオンにすることが可能です。例えば頭を2回横に振ると通話を拒否することができたり、縦に振ると応答することができる、そんな機能がヘッドジェスチャーコントロールとなっています。登山中やそれこそキャンプで食事を作っている時など手が離せない場面で役に立つ機能です。また本体の操作については3つのボタンで操作が可能です。基本操作はこのマルチファンクションボタンで操作し、1回押すと電話を取る、そして切る、または音楽の再生時は再生と一時停止が割り振られています。2回押すと次の曲、3回押すと前の曲に切り替えられます。音量ボタンは名前の通りで音量の調節が可能です。その横にあるこのボタンはボディ側面の LED ライトのオンオフが割り振られています。他にもアプリでは2種類のサウンドモードから設定ができます。標準では日常に適したチューニング、屋外では騒音を想定したチューニングに切り替えができます。さらにこのスントウィングはデュアルデバイス接続が可能で、同時に2台までの Bluetooth 機器と接続が可能です。次に防水防塵性能は IP67 で、僕も最近通い始めたジムで使ってますが、毎回汗でびしょ濡れになりますけど全く問題はありませんし、シリコンで保護されているので拭き上げれば外観も維持できます。付属のパワーバンクは IP55 と、充電ケースは防水仕様じゃないメーカーもありますが、このあたりもしっかり設計されています。また過酷な状況でも使えるように防塵に加え、動作温度がマイナス20度から高温60度までとなっているので、炎天下の中や氷点下の中でも使っていけるタフネスな仕様となっています。バッテリーは本体のみで最大10時間使用することができて、付属のパワーバンクを併用することで20時間使えます。別メーカーのイヤホンは収納式のケースに収納することがほとんどだと思うんですけど、このスントウィングはこんな風にパワーバンクと接続して充電や保管をします。その際に外れてしまわないようにこういったアタッチメントも付属されています。オリジナルの巾着袋も付属しているので、こんな感じで本体を保管して持ち運ぶことも可能です。また充電速度に関しては本体は10分間の充電で約3時間の再生が可能です。満充電は約1時間となっています。パワーバンクは 1.5 時間でフル充電が可能です。またこのスントウィングにはマイクも搭載されています。口元からマイクは遠いので音質が気になるところですが、スントウィングを使って録音した音声はこちらです。こんにちは、ジョージです。ただいま、スントウィングのマイクのテストを行っています。十分な品質だと思います。最後に価格についてですが、公式サイトの標準価格は 33,800 円税込みとなっています。購入できるサイトはたくさんあって、楽天市場、Amazon、他にもヨドバシカメラなどの EC サイトでも売っています。楽天は SPU やお買い物マラソンの時に購入するとお得ですし、Amazon でも2月23日時点では 10% のポイントが付与されているので、実質3万円くらいで買えることになります。これから春に向けて暖かくなってきますし、このスントウィングはランニングやアウトドアにぴったりだと思います。詳細は概要欄に載せておきますので、ぜひチェックしてみてください。はい、いかがでしたでしょうか。本日はフィンランドのアウトドアスポーツブランドスントのスントウィングをレビューしてきました。感想を一言で言うと、かっこいいに尽きると思います。ボディは赤と黒がありますが、今回レビューしている赤は装着しているだけでもインパクトありますし、オープンイヤー型ってつけてる人まだまだ一般的には少ないと思うんですよね。つけてみるとわかるんですけど、運動やアウトドアでも邪魔しない機能性とデザイン
ザインなので一般的なイヤホンやヘッドホンが苦手な方にはぜひ試していただきたいヘッドホンとなっています。ただイヤホンやヘッドホンとしては決して安くはないんですけど、防水や耐久性はしっかり備わっているので安心して使っていけるガジェットとなっています。まずはスンと知らなかったよっていう人は一度公式ページ覗いてもらってどんな製品があるのかをぜひ見てみてください。中華ガジェットにはない魅力がたくさんあるので楽しめると思います。今度はこのスントのスマートウォッチをレビューできればなと思っているので引き続きチェックお願いします。はい、ということで本日も動画のご視聴ありがとうございます。本日の動画が良ければチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。またジョージガジェットというガジェットと人生楽しむためのブログマガジンやってます。概要欄からチェックお願いします。 TwitterX のフォローもよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。